こんにちは。こんにちは。今日はママが買ってきたランチパックを2人に味当てしてもらいたいと思います。実況者はカナとアサヒです。アクション負けないからね。アサヒも試食してみたいと思います。ランチパック食べるために生まれてきたような感じだからね。そもそもさ、ランチパックって知ってる？最初に食べてもらうのはこの味です。美味しそうだね。いい匂い、いい匂い。鼻が詰まってるから匂わない。いい匂いだね、確かに。鼻の方が詰まってるんじゃない？どうぞ。分かった人は手挙げていいのかな。いいよ、いただきます。はい、朝日どうぞ。はい、午後ジャム。何ジャムかを当ててください。はい、いちごジャム。お、すごい。マジで？いちごジャムです。パパ、クリームだって思う。ジャムとクリームが入ってる。あ、クリームに反応しちゃったかな。だって次食べてもらうのはこの味です。アサヒン、おいしいジャム。パパ、なにこの音。あった、食べかけ。え、ツナはこれって。早いもん勝ちですね。パパ、はい、うん、どうぞ。ツナ正解。ツナ最高。最高。おにぎりよりおいしい。ほんとね、サンドイッチの方が合うかもね、ツナは。次食べてもらうのはこの味。お、これ、かなちゃんの大好きな味。やっぱさ、ほら、それでは、パポさんどうぞ。はい、はい、あ、どうぞ。ピーナッツバレー。あ、おいしい。ピーナッツが入ってるんだね、つぶつぶがね。あ、おいしい。あ、おいしいね。わー、かなちゃんの次食べてもらうな。この味です。はい、4人前。負けないからね。今、え、うん、おいしい。では、アキラさんとパパさんはどのサンドイッチが好きですか？ピーナッツバター。パパはセブンイレブンの、ハムとシャキシャキさ野菜のやつが好きだな。あはい、こら、お行儀悪いよ。聞いてる？はい、どうぞ。ちょうだいよ、ママ。なんだこれ、ジャリジャリしてるよね、アキちゃん。はい、どうぞ。砂糖が入ってるよね。うん、違う。はい、どうぞ。カカオ砂糖。なになに、難しいよこれ。かなちゃんも初めて見た。なんだこれ。答えいっちゃおう。あ、レーズン。レーズンと、レーズン入ってるよ。レーズン、うん、入ってない、入ってるけど、さっきのレーズンと砂糖。まあ、よしとしましょう。よし、正解はレーズン、シュガーマーガリン。名前が多い。最後に食べてもらうのはこの味です。あきちゃん、レーズン分かった？レーズンの味しなかった。ほんと？待ってくださいね。はい。バターは入ってるね。からしが入ってないこれ。違います、わさびです。それすらもう分からない。いちごっぽいね。さあどうぞ、あきらさん。いちごとバター、グレープ。コースターだよ。だよね、グレープ。ブルーベリージャム。あー、うん、うん、それそれ。そういう味しないよ。今回の優勝者はパパさんです。やった、パパさんとアキラさん、どうでしたか今日の感想を。今回のはね、意外に分かりやすかったです。アキラさん、味が2つ入ってるから、どれとどれが合うか分からない。分からなかった。ガナちゃんの感想は、わさびを入れるところが楽しかった。今日は2人にランチパックの味当てをしてもらいました。ました、ました。ぜひ皆さんも試してみてはいかがでしょうか。それではまた、バイバイ。楽しかった。楽しいね。アキちゃんが今食べた中でどれが一番好きだった？あ、はい、パパさんも。パパもピーナッツバターでね。キャナちゃんブルーベリーじゃん。お、次はアキラさんですか。